今日も一緒に頑張れん。今日はグレール福袋2024を大開封の巻ということで、皆さん明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。ということで、今年もグレールの7999円、 M サイズの福袋を購入しました。こちらはですね、アウター2点、ニット6点が必ず入る豪華13点セットということで、本当に毎年お得で、もうありがとうございます。いや、私のね、新年一発目の運試しといったらグレールの福袋なので、今年もドキドキワクワクの開封、早速やっていこう。レッツスタート。結構毎シーズンさ、グレールでお買い物しとったんやけど、この冬は一回もしてないから、多分全然持ってない服ばっかり出るはず。オープン。おーおーおーおお、ええ、ほんまに。え、早速一番上のやつから。まず1点目こちらです。じゃん、ファーのバケハかな。え、めちゃくちゃ嬉しいんだけど。私めっちゃバケハ好きでさ、ちょうどさ、新しいの欲しいなってマジで思ってたの。え、嬉しい。冬素材なんかこんな感じで、紐でね、あの頭の大きさ調節できる。問題は似合うかどうか。被ってみます。似合ってる。あ、これマスクして顔隠すと多分もっとマシになるわ。なんか私バケハとマスクで顔完成みたいなとこあるからでもめっちゃ好きな形なんだけど、嬉しい。冬のうちにいっぱい被っちゃおう。やった。ということで2点目はこちら、マフラーです。去年は確か真っ白のマフラーが出たから、これはグレージュかな。色味めっちゃふわふわであったかい。肌触りよし。この使いやすい色味が出てくれるのって本当にありがたい。皆さんはマフラーどうやって巻く派ですか？私はこうやって2つに折りたたんで、こう首にかけて、この輪っかに通して、このタイプ、これが一番あったかいからね。寒さ対策が本格的な人みたいになっちゃったということで3点目はこちら。こちらは何ですか？あ、ブランケットかな。え、めっちゃ可愛いブランケット。落ち着いたチェックの色で、なんか大人っぽくていいね。この外周に青色のステッチがしてあるのが絶対おしゃれポイント。え、これも肌触り良くてさ、あったかい。え、ブランケットもさ、普段家に売るときにひょいってかけてもあったかいし、車運転するときに膝に乗っけてもあったかいしさ、めちゃくちゃ使える上に可愛いからすごい嬉しいんだが。いいぞ、今年のグレール、なんかちょっとしょっぱなからすごい、なんか幸先いいぞ。ということで4点目はこちら、ファー付きのカーディガンが出ました。ふわふわ可愛いふわふわのファーの襟にちょっとタイトめなカーディガンかな、ピンクの。ボタンがパールになっててめちゃくちゃ可愛い。で、このファーの襟は取り外しが可能なので、ツーウェイ楽しめるね。私去年もさ、ファーの取り外し可能な襟がついたニットカーディガン入ってたんだよね。で、毎年ファーに恵まれてる。ということで着てみます。せーの、はい、じゃじゃん、着てみました。え、これなんか私あんま似合わんななんか服からもう、私を着るのはあんたじゃないよって言われてるようななんだろうファーかな。ちょっとファーを外してみます。あ、ファー取ったらめちゃくちゃ馴染んだシンプルに上品なカーディガンって感じになって、私こっちの方で着よっかな。めちゃくちゃ可愛い。嬉しいな。これニットも柔らかくて、体のフィット感もめっちゃいい感じやし、この落ち着いたピンク、ラベンダーの色味がめちゃくちゃ可愛い。ただこれちょっとここがなんか開きがちやから、ちょっとここの対策考えたいなっていう感じやね。続いて5点目はこちらです。じゃじゃじゃーん、これはカーディガン的なのとニットキャミのセット。いや、私こういう系の服気になっとったけど買ったことがなくて、福袋に入っとってめっちゃ嬉しい。こちらのニットキャミを着た上に、この黒の上をかぶると、黒だから見えづらいかもしれんけど、前がリボン結びのデザインになっとってめっちゃ可愛い。袖もゆったりしとって私の好みです。では着てみます。せーの、じゃじゃーん。え、待って、めちゃくちゃ可愛いんだが。こういう服初挑戦だけど、え、良くない？このネックのラインが可愛い。デコルテ見せできる感じ。リボンの結び目がここに来てて、こんな感じやね。良きでは良きでは。ちなみに上っ側の後ろはここら辺で終わってる。こういうタイプの服気になってるけど挑戦したことないよっていうみんな、着てみたら結構ええで。ということで6点目はこちらです。じゃじゃーん、ハートのニットカーディガン。え、かわいい。え、なんかこんなにさ、え、いいのが出ていいのかな。白地に黒のハートの刺繍がいっぱいある。袖にもハートの刺繍が散らばっててめちゃくちゃ可愛い。ボタンはパールだし、袖山にギャザーが寄っててさ、これさ着たらふんわりして絶対可愛いよ。で、後ろ姿はシンプル。着てみます。せーの、じゃじゃーん、こんな感じ。めちゃくちゃ可愛い。これ最強に可愛くない？タイトすぎずオーバーすぎずな感じに、この袖のね、ふわっとした感じ、めちゃくちゃ可愛い。で、素肌に着とんやけどめちゃくちゃあったかいね。
インしてもかわいい。続いて7点目、7点目はこちら、白いニットキャミにカーディガン、さっきの黒いニットと同じタイプのやつ。嬉しい。さっきこういうタイプがさ、めっちゃ可愛いって分かった後やからさ、気になってただけの時よりさらに嬉しい。あ、白のニットはさ、このケーブル編みな感じめちゃくちゃ可愛い。私この編み方すごく大好き。でカーディガンはさっきのはさ前がつながってたけど、今回のは前が空いてるタイプで、ニットも結構厚めでさ、なんかこれドルマンスリーブ的なめちゃくちゃタイプの袖です。ということで着てみます。せーの、じゃん、こんな感じ。やっぱ白ニットって可愛いな。私お洋服買うとき何かと白い服ばっかり目がいっちゃうから、白ニットマジで嬉しい。前が空いてるからさっきのよりは露出が増える感じだよね。露出がね。でもこのタイトなニットキャミにこのドルマンスリーブのこのゆるっとした感じがめちゃくちゃ可愛い。ドルマンスリーブのとか言っとるけど、これドルマンスリーブだったよね。なんか違ったら知ったかぶっとるみたいで恥ずかしい。ちなみに袖は伸ばし切ると結構長い。ほら指が見えなくなっちゃう。これ中のキャミとさ、このカーディガンをさ別々に着ることもできるからさ、着こなしいろいろできてめちゃくちゃ良いね。私もいろんな着こなしを楽しもうと思います。ということで8点目、8点目はこちらです。じゃん、なんかめっちゃ見たことあるやつ。え、これ私さ、グレールのサイトとかさ、ツイッターじゃないわ、X とかインスタとかでなんか結構たびたび目にしたやつなんだけど、え、気になってたけど買う勇気がなかったから嬉しい。ケープみたいなデザインでファーがついてて、うわ、ファーがふわふわや。極上の触り心地。で、全体的にはちょっとタイトめなニットかな。え、めっちゃ嬉しい。本当にさ、なんかこの可愛すぎるデザインで着こなせる自信がなくて買ってなかったから、ちょっと僭越ながらちょっと着させていただきますね、今から。着てみます。せーの。じゃじゃん。着方合ってる？ちょっとなんか自信がない。あ、でもなんかこれ、あったかい。ここの部分が二重になっとるっていうのと、このふわふわのファーがめちゃくちゃあったかい。なんかあったかさはそんなにないんかなと思っとったけど、あったかポイントは満点。普段金デザインプラス落ち着いたブラウンの色味やから、大人っぽいような新鮮なような気持ちになっております。でもこの服ちょっと腕上げるとこんな感じになっちゃうから、あんまり腕をこういう風に上げん方がいいな。いやでも多分この服着る人多分こんなことしないよね。だからこのお洋服を着てる人をたくさんちょっとインスタとかで検索して、あの着こなしを学ぼうと思います。続いて9点目。9点目はこちらです。じゃーん。黒のシンプルなスカート。マーメイドスカートやね。サラサラした生地でシワになりにくそう。ウエストはスッキリしてて、後ろにね、ゴムが入っててフィット感がアップするやつ。左脇にホックとファスナーがありの、後ろの中心にスリットがある。ちょうどこの服とも合いそうなので、着てみます。せーの。じゃじゃーん、こんな感じ。お腹がタイトなデザインやから、ちょっとお腹が出たのがバレるな。年末年始というか、ちょっと12月も調子乗って食べ過ぎたから腹が成長しましたね、尻も。あ、でもやっぱ黒でシンプルだからこそ着こなしやすい。このマーメイド具合と後ろのスリットでめちゃくちゃ動きやすい。で、私156cm で足首までしっかり隠れる丈感。めちゃくちゃ可愛い、嬉しい。生地にストレッチも効いとるからさらに良いわ。やっぱこういうタイトめなのでさ、なんか伸びない生地だとさ、なんかパツンみたいな、パツンブチブチみたいなことになりますから、ナイスストレッチですね。ということで10点目、10点目はこちら、じゃん、ふわふわのカーディガン。え、本当に嬉しいのしか出ない。今年さ、唯一引いたおみくじが小吉だったんだけど、グレールの福袋の結果はもうすでに大吉だよ。めちゃくちゃ可愛い。このさ、なんか毛が長い、なんかなんて言うんだろう、これフェザー、毛足長めのふわふわの触り心地がいいニット。結構丈はショートめだね。でさ、またしても可愛いパールボタン。これは大ぶりで存在感もすごく良い。色味もとっても好きです。ということで着てみます。せーの、じゃん、こんな感じ。え、これなんか結構似合ってない？気のせい？え、めちゃくちゃ可愛いし、やっぱふわふわで着心地がとっても良い。この程よいゆとり感とさ、このショート丈な感じがまたおしゃれだよね。めちゃくちゃ素敵じゃない？伸び感もいいし、本当に肌触りもいいし、なんかこうやったらなんかちょっとモモンガみたい、モモンガ的可愛さもあり。ということで11点目、11点目はこちらです。じゃん、小さめバッグです。これデザインめちゃくちゃ可愛くない？色味もめっちゃ使いやすいし、中身はシンプルにこんな感じ。なんか若干メイクポーチっぽくもあるね。スマホもお財布もしっかり入りそう。ハンカチもティッシュもね、イヤホンもスイカもね。よいしょ、かけてみるとこんな感じ。あ、この服装にもめちゃくちゃ合う。なんかおしゃれな女になれた気分。
2024年こそカバン小さめのおしゃれ女目指そうかな。普段持ってるのはこのカバンのもう4倍以上はでかいあのカバンですね。でもこういうちっちゃいのも好きなのよ、可愛いから。でも本当にたまにね、ちっちゃいカバンであの外を歩くと、そういう時に限ってちっちゃいカバンに入りきらんものをゲットしてしまって、大きいので来ればよかったみたいなことになるんだよね。ちなみに紐は長さも調節できてとってもいい感じです。ということでラスト2点はアウターです。楽しみにしてたアウターもチラ見えしてるけど、めちゃくちゃいい感じの予感。12点目、こちらです。じゃーん、嬉しすぎる。ふわふわの綿が入った系のダウンジャケットって言うんだっけ、こういうの。え、マジで欲しかったの。私の心を読み取ったってくらい本当欲しかったやつなんだけど、ガチすぎて驚いてる。前にスナップボタンがついてて、さらにファスナーもあるね。じゃじゃーん、こんな感じ。ほんとふわふわであったかそう。着てみますわね。じゃんじゃかじゃんじゃかじゃんじゃかじゃん。あったかい。着心地最高。え、めちゃくちゃ軽いし、ふわふわの着心地やし、色もいいし。ファスナーでさ、この締めた後にさ、ボタンができるのめっちゃいいよね、防寒。で、このデカめの襟みたいなデザインもめっちゃ可愛い。袖口はこんな感じでさ、ちょっとなんかリブニットな感じでキュッてなってるから、ここからさ風が入って冷たいってこともなく、ポケットはスマホが入るし、え、最高なんだけど。本当に嬉しすぎる。で、ここにスナップボタンが2個あるということはこういうことですよね。めっちゃ可愛い。なんかすごいすごい範囲守ってくれる、半フードみたいな。来月さ遠出する予定とかあるからさ、これ着ていっちゃおうかな。あ、今気づいたけど、これ横っちょにさ、このなんか調節する分があって、裾回りを調整できます。なんて優れたアウターなんだ。ということでラスト13点目、はこちらです。じゃーん、ふわふわのファーがついたブラウンベージュのコート。え、袖がちょっと広がってて可愛い。そしてやっぱりファーはふわふわ。このコートもめちゃくちゃ可愛い。グレイル優秀すぎんか。取り外し可能なふわふわのファーがついてて、で、前はボタンで留めてるデザインやね。袖のファーはくっついてる。懐かしい、私なんかこういう縫う仕事してた時に、こういう前から見たらボタンついてないように見せかけてついてるよみたいなさ、服縫ってたのよ。なんかちょっと工程がめんどくさくて縫うの大変だったかなっていう記憶がある。これ縫ってくれた人もきっと同じ気持ちだったんかな。中はよくある感じの裏地ということで、着てみます。せーの、じゃんじゃじゃーん、こんな感じ。今着て10秒ぐらいやけどさ、ファーが触れてるとこのあったかさ半端ない。めちゃくちゃ可愛い。これもデザインもさ、このシンプルな中にファーの存在感、めちゃくちゃ良くない？これデザイン大優秀。で、ポケットは CM ポケット、真横にね、あ、結構手のひらすっぽりめのポケットがあります。え、かわよいかわよい。で、ここにね、ベルトらしきものが付属されておるので、このコートちょっと太ももあたりまであるから締めるんやろな、腰で。はいはい、ベルト通しがあります、横っちょに。これをこうやってさらに後ろで締めるか、前で締めるか、ちょっとサイドで締めるか、センスが問われるところですが、私はちょっと目の前にしようと思います。わ、長さはめっちゃミスったけど、リボンはめっちゃ可愛く結べた。え、結んでも可愛いね、雰囲気変わって。え、めっちゃ可愛いんだが、ちょっと待って。え、ちょっと待ってってさ、こないだお母さんと話してて、ちょっと待ってって言ったらさ、あの、待たんって言われたんだよね。何を待つんって言われた。突然の正論。いや、マジで可愛いな、これ本当に嬉しい。ファー取ってみるね。よい。え、待って、ベル君とトミさん倒れた。ごめん、コート攻撃して。あ、ファーがなかったら結構ガラッと印象が変わって、これはこれでまた可愛い。このコートもさ、普段自分がお買い物してたとしたら買うか分かんないけど、着てみたら本当に可愛くてめちゃくちゃ気に入ったから嬉しい。今回手に入れた13点のお洋服たちも本当に全部嬉しいお洋服たちばっかりだったから、まだまだ寒い日が続くからね、冬服としていっぱい着るの楽しみ。今年のグレイル福袋の結果は大吉でした。はい、というわけで2023年のグレイル福袋開封もめちゃくちゃさ、もうテンション上がった記憶があるんやけど、今年の2024年はそれをさらに超えるラインナップでした。ほんとグレイルの商品自体もめちゃくちゃ可愛いのが多いから、なんかお洋服手に入れたくて2024年の運試ししたいなって方は、ぜひグレイルのね、7999円の福袋を買ってみてはいかがでしょうか。ということで今日も最後まで見てくれてありがとうございました。この動画がちょっとでもいいなと思っていただけたら、ぜひ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。
概要欄に SNS のリンクも貼ってますので、ぜひぜひフォローよろしくお願いします。というわけで今日の動画は終わりです。お疲れ、ありがとうございました。なんかまあ気に入りすぎてさ、脱ぎたくないっていう感情になるくらい今回の福袋最高だった。お疲れ。